はい、こんにちは。西荻フレンドリースクール事務局の松浦です。西荻フレンドリースクール公式ブログ幼児教育支援 .com 動画版、本日のテーマです。幼稚園受験のための準備、お父様お母様と呼ぶことだけが対策ではないと。それでは西荻フレンドリースクール室長近野由美先生、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、何でしょうこのいや、こんなことを言うとね、はい、なんか、うん、そのお父様お母様と呼ばせてるうちも結構あるんだと思うんですよ、うんうんうん。例えばね、まあそういう名門なところの女子校やら女子の幼稚園をね受けるんだったらば、まああまりね、小学校の受験でお父様お母様って少ないんですけど、はい、幼稚園受験って結構多いんですよ。でなんかもうね、お父様お母様ってじゃあそういうふうに呼ぶのがね、本当にが幼稚園側とか学校側が好きなのかなって思うと私なんかは、まあもしそういうふうにね言ったとしたらね、ねえ、それってお家でね毎日生活してる時もお父様お母様って呼ぶのって言うと面白いんですけど、まあ呼んでるっていううちもあるけれども、あるうちはある子はうんうん家では呼んでないとかね、呼んでないのに外出たらお父様お母様って呼ぶっていうのかな、だからそれは不自然だと思うし、うん、まあ幼稚園だったらママでもいいしパパでもいいし、うん、自分家の呼び方で私は呼ぶ方が自然だと思うんですよね、はい。だから幼稚園受験ってよく皆さん言うんだけど、幼稚園受験の子ってそうやってお父様お母様とかね、お父様に褒められる時はとかね、なんかそういうふうにこう言うことが、まあそういう名門に入れるとか、あとお行儀が良ければ入れるとか、まあそういうとこもあるのかどうかわかんないんですけど、でもやっぱりそれだけじゃないなっていうのはすごく感じるんですね、はい。で、あのまあ例えば日本女子大の幼稚園だったり白百合の幼稚園だったり、まあ、東洋英和の幼稚園、まあ、いろいろ幼稚園になるといろいろあるし、はい、ありますよね。うん、まあ、大体においてあの日本女子大なんはもう女の子の方が倍率が数段高いんですよ、男女共学でも。それはそうですよね、うん、まあそれはそうですよね、やっぱりそのまま進めるっていう。でも面白いことにそこに行っていた男の子がよく勘違いするのが、まあその小学校のそばに幼稚園があるんだと思うんですけど、うん、僕はね誰々ちゃんと一緒の幼稚園行くんだって、その小学校行くんだ、そう幼稚園の友達の女の子、うん、とずっと自分はまあやっぱり男の子の人数が少ないから女の子の方が多いと、どうしたって女の子たちはみんな自分たちはあの隣にある小学校に行けると思ってるし、うん、話もしてる、そう話もしてる、うん、それをどういうわけだか男の子が聞いて、あのそういうことってあるんだと思ったんですけど、やっぱり幼児だから何も分かんないから、誰々ちゃんとね僕ね同じ小学校に行きたいんだとかね、うん、なんかある時ちらっとその話を聞いて、えっとか言ってね、あんだそこは悪いんだけどどんなに頑張ってもね入れないんだよって言ったら、うんうんうん、あの他の小学生が、そうだよだって女子だけだもんとか言ってたりするからね、やっぱりまあ男の子はそこまでじゃないんですけど、女の子はやっぱりあのしっかりした子っていうんですかね、本当にあの話が聞けて話が分かって、で幼稚園受験でもそうです。だからよく私たちがあの名門と言われるところに、まあ、特別に幼児受験コースっていうのを持ってるわけではないので、そこのどうしてもねたまたま仲良し教室に来てて、じゃあやっぱりちょっと幼稚園受験してみようかって思う子も何人かいるんですよ。でそういう子を手がけて、それで結構名門とかに入れたんですけど、でもね一つやっぱりお父様お母様って呼んで行儀がいいだけじゃないんですよ。それなんか本当にあの騒がなきゃまあよしとするぐらいで、それよりも何だろう、こうしっかりしてるっていうか、だから私たちの基準としてはそういう幼稚園受験が近くなってきた 2,3 ヶ月前とかなんかは
実は年長と一緒にリトミックをやるんです。へ、年長さんと一緒に。年長と。あえて。で、課題としては、うん、年長には、まあ、難しい課題をしても、うん、幼稚園受験の子には、例えば、フープを何色と何色を飛んで帰ってきてくださいとかね。じゃあ少し単純化してあげて。そう、少し優しくはしてあげるんですけど、うんうん、そうやって、まずね、ああいう年長の子たちと共に、やれないことはあったとしても、それで集団で組んでやれるっていう。しかもちょっと引き上げていただけますもんね。そうなんですよ、ね。だからいつもの基準として、うん、なんか、その、これから小学校を受けようとする子たちと一緒にやっぱり何かができる。うん、だから時々、その、小学校受験、幼稚園受験する子たちと、年長が集団行動としての集団の遊びやったりするんですよ。なるほど。そう。で、それがね、ちゃんとできる子、列に並んで、はい、うん、乱すことなく順番にこうできる子どもと、うん。はい。で、もう一つは、年中受験の子なんかは、まあ、年少であるその幼稚園落ちてるんですけど、再度リベンジで受けるときに、その幼稚園受験であっても、特に年中で受験しようなんて、年中で入っていく子たちですよね、なんかは今でも覚えてるんですけど、年長が面接練習をするのに、私が親になって入っていて正解を見せるから、年長2人とその年中受験、幼稚園受験するもう1人とで3人でが先生の代わりをしてくれたんですよ。お名前はと、何歳ですかって質問するんですよ。はいはい、それが、その年中の、すごい斬新なことしますね。そう、年中の小学校、幼稚園受験する子も一緒になってできるんですよ。そんだっておかしいじゃないとかは言わないんだ。言わない。うんうん、ちゃんときちんとその自分の持ち場を守ると。あ、なるほど。で、その子は、うん、ある幼稚園を受けて、結婚名門で倍率高いんですけど、はい、そこを受けた時に、うん、覚えてるんですよね、年少の時を。はい。随分成長しましたねって言われて、で、見事に1年前の受験と比べて見違えるように良くなりましたと。だから幼稚園受験っていうのは、うん、まあ小学校受験のように特にこう個性を見てくれるっていうことはないんですよ。なるほど、まずね、それよりもちゃんと園の生活が送れるかどうか、うんうん、まずそれが第一条件と、やっぱりちゃんと動けるかとかね、そういうことをやっぱり、ね、年長の、そのいわゆる幼稚園受験でも求められてるっていうことは、幼稚園受験イコール小学校受験の小型版だと思った方が。そうかそうか。じゃあ上辺だけこうやって整えたところで幼稚園には見抜かれちゃうよという。そうなんです、うん、だからもしかして先生たち、お父様、先生たちのある先生たちの前で、うん、お父様がお母様だとか言ってんのに、また幼稚園受験でよくあることが、親子遊びってあるんですよ。はいはいはい。なんか子供が集団行動でやってきたルール、みんなと最初子供たち同士でやってルールを決めてやったものが、うん、今度幼稚園親子でやるという、うん、そういう時間もあったりするので、その時に今度は親が見られてて、先に手を出してないか、うん、子供に考えさせる力があるかどうか、うん、ちゃんとそういうふうに教育してるかどうかっていうことをやっぱり見るみたいですね。なるほどね。うん、そういったその深いところも考えつつ対策しないと。そう、だからお母様、お父様とか上辺だけじゃなくて、たとえ幼稚園受験としてだとしても、人の話が理解できる、うんうん、それが理解できて行動できる、うんうん、それが一番大事で、それでやっぱりその両親は幼稚園受験といえども、きちんとやっぱり話ができる親、うんうん、それが求められてるんじゃないかなと思います。そのためにどんな準備をすればいいかということも含めてね、はい、そうですね、またここも話していただければと思います。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、それでは教室からのお知らせです。西荻フレンドリースクールでは、子育て幼児教育相談会平日と土曜日に行っております。また体験授業も受付をしております。1歳6ヶ月から年長さんまでお待ちしております。あとは面接特訓や、願書添削、こちらね、年長さん向け、あと幼稚園受験でも対応できますけれどもね、こちらも受付をしておりますので、よろしければお問い合わせいただければと思います。
詳細は現在ご覧いただいている YouTube の概要欄をご参照ください。連絡先です。電話番号が 03-3390-0750 番、メールアドレスはご覧の通りです。はい、こちら西荻フレンドリースクールでは引き続き様々なテーマでお話をしてまいります。よろしければチャンネル登録高評価等もぜひぜひよろしくお願いいたします。本日も最後までありがとうございました。それでは失礼いたします。